はるちゃん、これサラダと、今日ハヤシライス、ハヤシライスだよ。ハヤシライスだよ。お願いき。ハヤシライス。はい、いただきます。いただいた。美味しいよハヤシライス。うん。熱い。うん？熱い。熱くないでしょ。キャベツ食べてる。あ、ちゃんお水どこだった？これね、ハヤシライス。ハヤシライス一緒に食べるんだよ、ご飯とそれ。ルー、これも食べるんだよ。美味しいよ。うん、ちょんちょんペロって。美味しいでしょ。美味しい。意外とペロってした。すごい。いろいろ食べるようになってきたかな。みーちゃん、美味しかったでしょ。ご飯と一緒に食べると美味しいよ。同じ。ご飯と一緒。そうそう、それそれ、ご飯と一緒。美味しいでしょ。なんかちょんってつけて食べてんだけど。ねみーちゃん、もっとガッてガッて、ご飯と一緒に、ご飯と一緒に、ご飯と一緒に食べると美味しいよ。見てほら、これこう、こうやってさ、ほら、うん、ご飯と一緒に食べると美味しい。うん、こっちだね。やっぱあれだね、キャベツスプーンだと作りづらいから、なんかフォークかなんか用意してあげた方がいいのかな。ああ、フォークも使う？ちっちゃいやつ、なんか、ちょっと待てね。そのシリーズの方がいいよね。いや、別にいいでしょ、全然何でもいいよ。何でもいい？うん。ご飯、でもそれハヤシライスだからね、ルーと一緒に食べるのが美味しいんだよ。それとご飯一緒。うん。うん。美味しいでしょ。美味しい。ご飯と一緒に食べると美味しいんだよ、もっと。ねひなちゃん、キャベツくまさんと。あ、うん、いいんだよ。それは。でも2個使えないんじゃない？難しいよ。うんこっちはこっち食べるときに使って、こっちこれ食べるときに使いな。オッケー、わかった。いや違うよ、ほのちゃん。違う、これこっち、それこっち、そう、わかる。うん、ふんふん。ご飯にさ、作って、ちょんちょんってつけてみな、これ。ご飯、ご飯に。違う違う、こうやって作った後に、ちょんちょんって。美味しいよ。お、食べた。美味しいでしょ？うん。一緒に食べると美味しいんだよ。うん、そうそう。ちょんちょんってやるようになったけど。うん、で、それもうね、普通にね、こうやってほら、ここら辺とかさ、こうやってほら、ほら、美味しいよ、これ。美味しい、食べてみ。なんか玉ねぎかなんかがあれだったのか。ねぎだった。ちょんちょんって、ちょんちょんしないの。ちょんちょんでもいいから食べな。ちょんちょんって。うん、よいしょ。うん、すくってすくって、もっとガッて、だってだってすくいになったって。
こっちもこっちもガッて、そう、あんまり取れなかったけど、おいしい、おいしいね、ハヤシライス、ハヤシライスおいしい、うん、あ、食べてる、よかったね、これで大人、もうハヤシが食べれるよ、口がつくよね、あんた、使い分けはやっぱそんなしないね、難しいよね、食べ方がちょんちょんってなってるから、じゃあ見て、こうやって取るじゃん、こうやってほら、こっちもほら、すく両方すくって、うん、食べる、両方全部すくって食べるんだよ、うん、うん、食べんな、うん、でも全然食べてくれるね、うん、いいね、やっぱ美味しいよね、ハヤシって美味しいでしょ、はい、ちゃんとお肉とかも食べてんの、分からん、それは、それは分かんない、多いね、多い、美味しいね、うん、やった、うん、ちゃんちゃん、ちゃんちゃん、うすごいおしゃべりする、うん、美味しいね、パパちょい足しとかできるからね、ご飯、ご飯、あ、ちょっと足そう、うん、あ、そういうことか、ちっちゃい方でいいや、大丈夫？うん。うんうん。美味しいね、ほなちゃん。うん。ルー多かった？うん、ちょっと。美味しいね。うん。うん。お肉とかも食べてみて。うん、そうそう。ちゃんちゃん、うん、あの食べてるわ、肉も多分、あのでっかい玉ねぎ1個あるのはちょっとあれかな、もしかしたら分からん、どう、おいしい、おいしい、うん、ハヤシライスおいしい、ナナナイシおいしい、ひなとくんがそろそろお腹空いたのかな、お腹、お腹じゃない、おっぱい結構飲んでんだけど、どうしたの？どうしたの？
したの。かまってって方かな。かまってる方か。分からん、抱っこしたら泣きやんだろう。うん、抱っこしたらニコニコしてる。かぶないで。うん、ハヤシライス。あとナッチ食べて。ハヤシライス食べて、パパも。うん、パパね、ちょっと待って、今ご飯ね、追加してもらってる。ほのちゃん先食べてて、ハヤシライス。よいしょ。はい、はい、おにぎり。おにぎりじゃないと。うん、違うんだけど、みたいなもんだよね、ちょっとね。おにぎりって思うよね。おかげ、どうしたの、ほのちゃん。みんなとくん、待っててね。おいしいね。うん、ちゃんちゃん。あの、全然普通に食べてくれてる。何なんだろう。え、カレーはいけんのかな、どうなんだろうね。普通のカレーも作る？次キーマ作ろうと思ってるけど。うん、キーマでもいいよ。うん、夜勤実中に。あれだよね、もともとキーマは食べてたよね。うん、たまになんか食べが悪い時あったけど。うん、みなしダメかな。眠い方？眠いのかな、何なんだろう。あ、でも確かにちょっと寝かけて起きちゃってとかしてるから眠いかも。うんふん、うん、トマトは食べないの、トマト。トマト美味しい？すぐ泣きやむね。うん、どっちだろう。港くんね、もともとあんま飲まないから難しいよね。パパ食べた。パパ食べたよ。パパ？うん、パパ終わった。何？何？ん？やばい。ん？やばい。急になんか。なんかね、なんかどうしたの？何欲しいの？どうしたんだ？あ、ミルクあげなよって？こと？港に？ミネトにミルクあげてほしいの。そうなの？じゃあどうしようかな。パパ抱っこしてられる？ミナト君のミルク作ってくる。ミナトミルク欲しいって言ってた？言ってたの？ミルク欲しいって言ってた？ミナトが。
別にって別にそれは違かった。どうなんだ、でも全然落ち着いてるよね。そうなんだよね、なんか飲まなそうなんだよね、うん、あれお風呂上がりはおっぱいで、その前に40だけ飲んだんだよね。それもなんかね、やめろってやられたから、お腹空いてないんかな。落ち着いてるからいいんじゃないとりあえず。ね、出ちゃうもんね。抱っこしたら落ち着くしいいんじゃない。ね、また吐いちゃっても困るもんね。うん。ね、最近よく吐くもんね。おいしい？じゃあお腹いっぱいになってきた、もしかして。そんな感じ、小食になったよね、前より絶対。なんか、ちょっと遠いようし始めた。お腹いっぱいなのかな。うん。ふんちゃん、お腹いっぱい？お腹いっぱい？もういらない？食べる？無理して食べなくていいんだよ。お腹いっぱいなら。おいしい。おいしい？どんぐらい残ってんの？あ、トマト全部食べたんだね、いつの前に。なんかトマトさ、なかなか食べなくても食べだしたらすごい。トマト終わった。めっちゃ勢いよく食べる。トマト終わった。トマト終わった？うん。うん、おう。どうした？ほの。うん、ありがとう。トマト。みなとくんも寂しがり屋なのかな。うん。先生。うん？先生。うん。笑ってる。お姉ちゃんって。お姉ちゃん。ほのがお姉ちゃんだよ。食べるペース急に遅くなった気がする。ひのちゃん、ひのちゃん、お腹まだ入る？大丈夫？いっぱいじゃないよ、お腹まだ。無理はしなくていいんだよ、ほのちゃん。お腹いっぱいなら。まあ、あれなのかな。これ美味しい好きな味だから無理して食べたいとかあるのかな。どうなんだろうね。ね。ね、笑っちゃったね。ママ。そうだよ、ママで。パパ。うん。寝たの？うん。ほの。ほの。ハヤシライス。ハヤシライス食べれば？キャベツ。ちょんちょんってやるのが全部、うん、ねえルーティンになってるね。でももうちょっとで終わるね、すごいね。結構食べてる、ね、おいしい？そうそうそう、そこら辺も食べな。もう全然食べるじゃん、ね、おいしいでしょ。冷めちゃうよ、でもすごい内容だね。変わるか、うん。ねえ、ほのちゃん、いっぱい食べてるよ。えらいえらい。あって。それは違うの？
美味しい。美味しいね。朝食なのかな。どうなんだろう。出て。出て。ババ。そんじゃそこ吹き吹きあるよ。もういらない？食べる？どっち？ん？取ろっか？それ。自分で持ってくれないよって。分からん。ちょっと。はい。それいらない。終わったよ、これ。これ終わった。終わった。それも使わないよ。それいらないよ、もう。ちょうだい。ちょうだい。フォークちょうだい。フォーク使うの？なんかに。あ、クッキーシュー。あ、落としちゃった？落としちゃった。みんちゃんもこれ落ちちゃったし。え、もう何がしよっか？落ちちゃった。落ちちゃったよ、でもこれも。え？おじゃん、それそれ。なんでこれ使うのかな、本当に。ふきふきするから待って。フォーク使って食べたいんか？はい。どうした？落ちてた。はい、こっちね、新しいの。食べないかな、もうなんか。お腹いっぱいかもね。お腹いっぱい？入るの？まだ、お腹。うん。食べた。フォークで食べたかったの？いや、両方で使って食べて。両方で食べてる。うん。スプーンの方が食べやすいでしょ。ちょうだい？そっちちょうだい。使う？じゃあ食べて、それ両方使って。もう使ってもいいから食べて。うん。カチャカチャはやめて。もうなんか。そろそろいいかな、でも。いい気がする、それか。ああ、でももぐもぐもあんましてないもん。落ちちゃった。落ちちゃった。落ちちゃった。じゃあ終わろっか。うん。パパ食べさせて、じゃあ。パパにちょうだい。パパにちょうだい、それ。パパ食べていい？パパが食べさせてあげようか。そうだね。じゃあパパ食べさせてあげようか。食べさせようか。なんか
もう終わろうとしてると。終わりだね。終わったね。終わりだ。